ご褒美が4月3日にファースト EP ご褒美クワトロスイートマイナスをリリースした。メジャー初の EP となる本作は2023年のメジャーデビューシングル好きな服以降にリリースした一糸まとわぬ愛を見せてよ、なんぼのもんじゃ、ラブシャッフルといったご褒美のデジタルシングル曲に加えて、4月3日より配信開始となった書き下ろし新曲となるモケモケなど6曲入り全曲勝負曲の EP だ。ご褒美の名刺代わりとなる作品と言える。モケモケはサビの中で繰り返されるモンキーモンキーラブというフレーズを縮めた造語となっている。脳や体の違いゆえお互いを完全に理解し合うことはできないが、それでも相手を自分なりに思いやる隙になり愛してしまうという太古昔から変わらない人類とりわけ男女の性質がテーマに描かれている。男女混成バンドであるご褒美だからこその男女ボーカルの掛け合いや、自然と体を揺らしてしまいたくなるダンサブルでアッパーなサウンドが癖になる一曲。メガボルトも近日公開予定とのことだ。なお、ご褒美は11月15日に史上最大キャパでのワンマンライブ、ご褒美ワンマンライブ、ご褒美クワトロ全部のせを渋谷クラブクワトロで開催する。こちらのチケットは二次選考が本日よりスタートしている。ご褒美コメント、まず最初にずっと応援してくれているファンの皆さん本当にありがとう。ご褒美結成6年目、デビューして2年目、初の全国流通版の EP をリリースしました。水のように音楽が当たり前に身近にある今、音楽を触れられる形にできるのってあと何回経験できるんだろうと考えると、今まで感じていた以上に CD として形に残せたこと本当に嬉しく思います。私たちのバンド名はご褒美、やっぱり手に取った時の特別感を大切にしたい。ジャケットのイラストのように宅配ピザを友達や家族や恋人と食べる時のあのワクワクときめきを音楽で表現したい。いろんな方の協力でデザインの隅々までこだわることができました。クワトロという言葉、4という数字、ご褒美にとってこの後の未来でとても大きな意味を持つことになるかもしれません。今後のご褒美に乞うご期待。記念すべき1枚目、美味しい音楽、ご褒美クワトロスイートマイナス、時と召し上がれ。ご褒美クワトロスイートマイナス、2024年4月3日水曜日発売、デラックス版 CD ブルーレイ PCSC 専売商品5500円、税込みスカマイナス00157、ブルーレイ収録内容、ライブ映像、ご褒美ワンマンライブ、ホームスイートホームボリューム1、ライブアット渋谷 www.2023.511、 デラックス版ジャケット、通常版 CD オンリー2420円、税込みプカマイナス06285、通常版ジャケットトラックリスト01、モケモケミュージック、スージーリリックス、スージームンチャコーディー02、ラブシャッフルミュージック&リリックス、スージー03、なんぼのもんじゃいミュージック、スージーリリックス、スージーコーディー40504、夜行中ミュージック&リリックス、スージー05、一糸まとわぬ愛を見せてよミュージック、スージーリリックス、スージームンチャ40506、好きな服ミュージック、スージーコーディーリリックス、スージー販売店舗別オリジナル特典 amazon.co ポストカード、ご褒美ワンマンライブ、ご褒美クワトロ全部のせ。日程、2024年11月15日金曜日会場18時15分開演、19時会場渋谷クラブクワトロ。チケット情報全自由、4500円、ドリンク代別チケット。二次選考受付期間4月3日水曜日0時、4月21日日曜日23時59分まで。受付 URL
https://eplus.jp/gohob